キャこんにちは、はい、さあどうもどうも、あ挨拶ね、元気よくいきますけれども、さあ今回も、DeNA の、ね、はい、球団の方のご好意で映像があると、はい、映像が野手編と、そうです、ね、待ってました、そうです、豊さんにこの映像を見ながら、まあ、どちらかというとピッチャーの方が心配なんだけどまあまあまあ、でも野手も競争が激しくなってるから、そうですそうです、ね、その競争の中で、はい、ね、誰がどう生き延びてくるのか、はい、ね、これも楽しみの一つだよね、そうですね、じゃあ早速ちょっともう見ていきましょうか、見ていく、はい、むっきょ早いです、オッケー、いきましょう、はい、はい、懐かしいね、懐かしい、めちゃくちゃ懐かしいね、おいキャンプ行けてないからさあ、そうか、あ、この映像を見るだけ、この角度っていうのは何回も見たけど、はい、ね、いいね、まずあの森選手が今トスバッティングやっていた、ちょっと戻す、戻しましょうか、はい、はい、森選手のトスバッティングです、 森ね、はい、まあ、うん、まあアップ程度だよね、うんうん、こういう時ってどんなこと感触確かめてるんですか、トスの時は、まあ、体の動きだとか、うん、そのバットがどの位置から出てるとか、まあ、そういうことは確認しながら、はい、あとはこう当たった時の感触だよね、うん、ポイントが合ってんのかとか、はい、まあ、いろんなことはあるだろうけども、うん、なんかちょっと流してるよね、まだまだ、まあ、まだ打ち始めだから、はい、これが真剣に入ってきて形がバーンと決まった時にどういう形かっていうのは見たいけど、うん、はい、まだそこまではいってなかった、そのティーとトスでも、まあ、全然こうかん、どうやって打つかっていうのは体に伝わり方も違うんですか、まあ、まあ自分 の、 そのティーバッティングっていうのは自分のアレンジがあるから、はい、例えば流したい時は引きつけて打つし、はい、引っ張りたい時は少し前で打つし、はい、ね、で脇を締めたかったら脇を開けたかったら、まあ、いろんな練習法があるよね、はい、だそれを一つ一つこうやりながらこう確認していくという、うん、まあ、そういう作業にはなってくるけどね、はい、はい、手前が桑原選手、はい、で後ろが太田大志かな、はい、はい、これは T ですかね、うん、これはね、ベタ足で打ってるでしょ、はい、桑原選手、そうなんですよ、ベタ足で打つっていうことは、はい、その腕の使いで結局さ、はい、ネオとか、うん、ああいうバッター見てるとまだ体で振ろうとしてるんだよ、でも桑原ってやっぱ実績あるじゃない、はい、ね、やっぱこうバットって腕で振るもんだっていうのよく分かってる、だから体がつくと、はい、体が開いたりだとかバラバラになる可能性があるから、うん、まずは感触を確かめるために腕だけで打ってたよ、ね、あ、そうなんですね、そうそうそう、やっぱ腕を振らないとバットって振ったことにならないんだよ、はい、みんなは全力で振れって言ったら体ごと振るから、だからおかしい、ね、おかしくなるんだよ、これどの選手も必ずベタ足でまずこう上げずにそのままでやるんですか、トス、球団によっても違うし、はい、こう個人的にも違う、でも落としてました、俺はもう初期の段階からベタ足っていうことをやった、へえ、やっぱ体が開かないから、はい、後ろ足をこう回していくと体って右肩って左だったらね回ってくるもんなんで、はい、だけどこう残すことによって桑原なんかはあの腕の振りをこう感じられてるんだよね、うん、さあこれは宮崎はまた違う、はい、上げてますもんね、宮崎は右腕がめちゃくちゃ強い、へえ、右腕で打つバッターなんだよ、はい、ということは体を抜いてあげないと止めて打つと全部ファウルになる、ああ、だから足上げてるんですこれ、うん、足、だから右足は開いても、はい、宮崎が一番得意とする打球方向はセンターから右なんだよ、はい、体が開いても右で押し込めるから、うん、特徴によってやっぱ全員が全員それをやればいいかっていうことではないんだよ、だから桑原みたいに、そうなんですね、だから宮崎の T は止める T は絶対やんないから、あ、でそれと、はい、ちょっと下から煽ってるよ、あ、そうですね、うん、はい、今の打ち方だよね、今の流行りの打ち方、うん、はい、で煽るということは、うん、ある程度体の開きが止まるから、うん、上から叩こうとしたら体って開くけど、はい、煽ろうとしたらある程度は止まるから、うん、あの開きはね、はい、だから宮崎は宮崎のスタイルを持ってる、もう本当に自分のそれぞれの選手の特徴によって全く変わってくるんですね、だからこの特徴が一番染み込まれて、はい、一番大事にしているのは
DNA だ。そうなんですね。これは一つのことを教えないという、はい、結局なんていうの、それぞれに合ったものをそれぞれ掴んで自分のものにしてるから、はいね、だから教え方も全然違う。これはじゃあそのコーチがその選手を見極めてこうした方がいいよ、ああした方がいいよって言いながら本人が練習したところ、これはね、やっぱね、田代さんだと思う。田代さんが気づいてきたもんだと思う、うん、はい、やっぱ強制しない、うん、これで打てるんだったらこれでいけ、うん、ね、でもこうした方がもっと良くなるっていうアドバイスはしながらも、はい、でも強制はしない、うん、だここなんだと思う。あ、これ全球団かこうじゃないんですね。全球団で 見渡すとそういう形にはめていく球団もある、はい、だけど DeNA の自由奔放さとあれだけのマシンガン打線を誇るのはやっぱそれぞれ特徴が違うから打線がつながる。だからヤクルトも似た部分がある。そうか、うん、これが同じような教え方をして同じような形にはめてしまうと同じピッチャーにはやられるということ。わかる、うん、打ち方一緒だから、だから全員ボロボロになっちゃうってことですもんね。そうそうそう、だからやっぱ DeNA の打線はこれ見る限りだけでも厄介でしょ。いや、そうです。だって桑原はレベルに打とうとしてる、はい、宮崎は少し煽って打ちに来てるみたいな、はい、ね、細川なんか天井向いて打ってるみたいな、はい、いや、まあ、極端な話よ、はい、だからそれぞれの特徴をやっぱり生かしてる。これを新しいコーチたち、例えば石井拓郎とか、はい、そういうものが分かってやっぱ指導してあげないとね。そうですね、そのチームカラーに合ってる教え方って、だから森をどういう形にはめていくか、ね、これは。あ、だから野手をこの T を見ただけでもすごく楽しいよね。そうですね、うん、もう一回見てみる桑原から、はい、桑原は決して煽ろうとはしないんだよね、はい、レベルに振ろうとして、グリップが落ちてってレベルに振ろうとして、はい、ね、体を開かないように打ってる。そうですね、ね、分かる。で宮崎はは下から降りながら体を回していくという。全然違う、全然これだけ見ても全然違うでしょ。はい、でこれがこの2人が DeNA で育った2人だよね、はい、で太田大志がいるよ、はい、桑原選手の後ろで、これはやっぱジャイアンツ日本ハムでやってた、もうこう打ち方っていうのが、はい、結局なんていうのかな、雑というか、あ、そうなんですね。ちょっともう一回見せて、はい、いい、体がねすごくブレるんだよ、軸とかも、はい、これ後ろの選手ね、でなんかこう体が足上げて、うん、上からこう叩いていくという、なんか、うん、そうですね、こうそうでしょ、うん、やっぱそれぞれまあ球団で育った環境が違うから、はい、そうなのかもわからないけども、やっぱ太田大志なんかもっと良くなる可能性を秘めてるよね、打ち方さえ少し変えれば、うん、こういうのってこの年齢でここまで、まあ、成長してきた中 DeNA に来て、ここからコーチも手つけられないってこともあるんですか、ここまでの選手だと。例えば打ち方やってこれこっちがいいよとか、本人の向上心はあるわけだから、はい、だからそれは言って納得したらやるよね、だフォローをここにもう持ってくるような、はい、あ、これですよね、もう、まさに、もう時代ではない、うん、分かる、下から煽ってもここまでなんだよ、そのさらに上は古い、もう打ち方ここまではいかない、これはやっぱ叩いてるからここに持ってこなきゃいけなくなってる、はい、だからちょっとバットの軌道を変えるだけでも太田大志はもっと良くなるよね、これを見ると。これですよね、この打ち方をちょっと変えて、いや、いいんだよ、はい、別にこれで結果が出れば、はい、それは自分の感性だから、うん、だからいいんだけど、俺はこれを見る限りではもっと簡単に良くなる、太田大志はもうちょっとレベルの高い選手になれるはずだよ。お、今でももちろん高いよ、はい、だけどスタジアムを本拠地にするんであれば、はい、やっぱホームラン30本は最低打ってほしいし、はい、必ず2割8分ぐらいは打ってほしいよね、うん、だからそのぐらいはいける選手だから、いや絶対いけるはずだから、だからそれはやってほしい。でも本当このトスバッティングだったりとかを一つ見るだけでも
全然違いますね。いや、見方があるからね。やっぱプロの見方とか、はい、まあ、アマチュアの人の楽しみ方の見方とか、うん、まあ、いろいろあるけどね、はい、まだ全力で振ってないからさ、はい、まあ、あれなんだけど、まあ、ああいう形っていうのがイメージにある、うん、だイメージにあることは人間って表現していくから、はい、だから大体高めが好きなやつは高め振るし、うん、高めの空振りしてるし、はい、低めに課題があるんだなと思うやつは、はい、こう低めを一生懸命振ってるし、うん、だからそれはもう考えが表現されてるわけだから、はい、それは嘘はつけない。そうですね。でこれ、野手編の中に一つですね、はい、今永投手がちょっと投げた様子が映っているので、はい、ちょっとそれも見ていきたいと思います。はい、実際これマウンドに立って投げてますね。バランスいいよな。いいですか。バランスいい。だからもうここまでこう投げた後も右足にしっかり乗れてさ、はい、腕が振れてると、うん、もう本当なんていうの、指先の微調整でいいよね。もうこのレベルの選手たちはってことで、うん、あとはもう少しキレが出てくるかどうかね、はい、これまあこの日は紅白戦みたいな、まあ、紅白戦というか一箇所バッティングだよね。ケースバッティングで投げてきたんだろうけど、もう特に今永投手も言う、ね、豊さんも、いやもうエースだし、はい、もう言うことないよ。そうです、ね、ただやっぱ負けちゃいけないピッチャーだからね、はい、だからその微調整って言ったけど、うん、その微調整の中でどういうふうなことが行われるか、うん、やっぱ微調整の中では本当に繊細なコントロールが身につくか、はい、とか、うん、まあ、そういうことだよね。そうですね、うん、まあ、ちょっと野手編で、うん、ちょっと実戦ではなくて、まあ、フリーバッティングっていう形、トスバッティングですね。トスバッティングっていう形を見て、ティーバッティング、ティーバッティング、はい、見ましたけれども、いや面白い。なんかただ普通に打ってるだけじゃない、その豊さんが見て、あ、こういう打ち方をしてるってことはこういう練習をしてるんだなとか、うん、選手によって全然違うんだなっていうのも分かりました。もう、ね、やっぱもう筋肉のつき方 だとか、はい、パワーも違うし、ね、その役割も違うから、はい、それはそれなりの、その軌道であったりバットの軌道であったりだとか、うん、そういうものが、うん、変わってくるはずなんだよね、はい、それとやっぱ人間の体の使い方、うん、その個人の使い方、うん、それはそれぞれ違って当たり前だしね、はい、だからその特徴を分かりながらやっぱ教えていってあげないといけないよね。いやでも本当今回も DeNA の球団の方の、いやいやもう本当にこの映像があるだけでなんかこう喋れるよね。いやそうです、なんかすごい一つのパッケージのなんかニュース番組、そう、送ってきてくんないかな、各球団、各球団送ってくれたら解説をつけて、ね、ね、そうですね、流しますよ、はい、なんか、はい、なんか還元できますもんね、豊さんもプロ野球の、いやまあそれがでもね、迷惑な話で毎日バッティングコーチャーが見てて、あいつさ切ったところだけ見るなよみたいなことは俺も感じるんだよ、中に入った時はね、人間だと、はい、まあ、だからそれをできるだけ分かりやすいように、ね、はい、大まかなところを切り取って喋ってますから、はい、そうです、はい、はい、でも本当に感謝だね、いやありがたいですね、まあ、応援してますので、はい、ね、ぜひいいキャンプを終わって、はい、ね、シーズン向かってくださいね、はい、はい。